なくていいシステムで、あの基本的にあのキットオプションもないです。ないですね、はい、はっきり言いますけど、でも緊急キットのみ、はい、でですね、はい、で小物は入りますよね。小物は若干しか入りませんけど、若干ね、はい、でこれはあれだ、スズキのあのエスクードとエスクロスと同じじゃん、はい、ここのこのこうなるのはね、ここで止まるのは、はい、これご存知ですか。知ってます。若干角度がついてる。まさかこの辺でピッてやったらパッて倒れるっていう、そういう結構は あれは、はい、CX5 とかしか。ああ上の、ね、ちょっと狭いですね。この革張りで合わせて、はい、あ、これなんかここがこう沈んでますね、尻がね、はい、ちょっと若干沈んでるっていうのはないですね。はないですね。それはないですね、はい、これ自体が上がる、上がるっていう形ですね。これ何ですか。あ、そこにあのスピードメーターの代わりになるように、はい、あそこにあのスピードが出ます。あ、本当に見えてる、びっくりした。へー、あ、今ゼロって出てる。速度が上がってったり、あとカーナビゲーションで、走りますよね。カーナビゲーションで走った時に、この先右です、何百メートル先右ですっていうのもここに表示されます。これね、上下は普通動くけど、こうやって手前に引っ張れる。なので本当に運転手の方が一番ぴったりと、そうだね、これは場所が選べ、珍しい。あとパドルシフトもあるし、まあ、グレードによってになりますけど、はい、あ、そうなんですね、はい。これは角度は動く、ですね、これは手ではない、ダメ、角度調整が、あ、角度調整、はい、中等席の方に、はい、お願いします。これがジョグで、これを、ね、あの高さ調整っていうのがあるので、はい、ちょっと回していただきながら、はいはいはい、自分の目線に合う位置にちょうど、なるほど、ここでど真ん中になりました。いいね、これ、はい、はい、で固定を固定して目線になります。あと角度だけでなく明るさの調整もここで調整することができます。すごい、ちょっと明るくしとく、それでいい、はい、ゼロでいいです、はい、はい、いいですね。何 cc だよ、これで今 2000cc ですね。 2000cc? はい、このボディで 2000cc ですか。はい、1500cc の、うん、今ディーゼルの方は 1500cc なんですね、はい、でこちらは 2000cc っていう形になります。ガソリンの場合はディーゼルはターボですよ。ターボチャージャー付きですね。ああ、そうです。ディーゼルターボ、はい、燃費はどうでしょうか。はい、で今言われると思って、今これピッて引っ張り出そうと思って、今これモードがですね、今新しい基準ができて、市街地モードっていうのと、うん、あと郊外モード、まあちょっと市街を走る場合で、あと高速モードっていう3つのモードがあります。まあ、これ見ていただくと分かりやすいんですけど、うん、やはり市街地で、そこだけだとちょっと見えにくいので、上に見えるようにという形で、すごいな。マツダ の考え方としては、うん、ヘッドアップっていう言葉を使ってますけど、目線を自然です、下げないようにっていうことを考えて、そういった形でメーターがついてる。昔この辺になんか見えるやつありますよね。日産さんが出してたので、こうガラスにパッと映るようなやつですね、はいはい、あれは今回 CX5 にそれがついてます。あ、そうですか。はい、フロントガラスに数字が出るように設定してます。それはマツダの今のコンセプトにあるシナリっていう車のベースになった車のデザインをもう全部、うん、なるほどね。だから CX3 も CX5 も電源も基本的には一緒っていう、サイズが違うだけで、はい、お、今ビビビって言いました。今のが車線をはみ出してもらった時には教えてくれるっていう、車線離脱システムっていう、それは例えばホンダはセンシングとか、はいはいはい、アイサイ、スバルアイサイトで、ね、松田さんは何か名前つけてるんですか。基本的にこれもスマートシティブレーキサポートっていうのがついてます。で、あとはカメラで、PPP は、あ、これは車線がはみ出そうな、だから名前はつけてない。あ、名前ないです。あ、そうです。これ車線離脱システムっていう、ただそういう日本語でね、はい、そうですね、はい、カメラが設定しているので、そのカメラで車線をきちんと把握できるっていう点で、ヘッドクリアランスこれで 1.5 ぐらい、だいぶ上げたけど、お値段も高いけど 1.5 拳ぐらい。普段マイナーチェンジではないんですけれど、はい、改善対策っていう形で、うん、いろい
ろいろこう変わりましたので、これ押した駅入ってます。もちろん入ってます。はい。これ手前の。はい。ちょっと汚れてたんですよ。じゃ今日のすみません、昨日の朝から洗うのが洗ったんですけど、すみません。色？こっち側が、うん、このソウルレッドクリスタルメタリック。でこっち側？これが何やったっけ。ビーラさんは言えるような難しいプレミアムソウルレッド。あ、そうなんか。これの中を切りますよ。ほら、ヒュー、おー、すげえな。という感じです。